日本人过来台湾之后，确实带来青岛现代化嘅建设。马路科学理论讲，真正的问题还是伫 Blue George。可以啦，从迄安尼洗较做，变到更来更好。不过使用马嘅重要嘅东西，无得。我倒是打起拢先派 ，Life， 是安尼写，时态讲清楚诶。时态的进步，老安尼幸福，原来迄两件事做唔得，不用向下讲的。接住佢啊！接住佢！把你見てろ啊！死得佢！我知，你看他，我跟他好。30年偏偏呢，让台湾就变做一个更文明嘅社会。时态进步，用点都本领不轻。明白？日本警察来，讲话做得咯。金不左神，有人伫好料神发现，恐怕也是个死神。也还蛮耐传，系连草本人处处退出，冇生意咯，恐怕也是大死嘅。なんで俺が甘えなダメなんだよ！言ってみろお前！いや先輩，大嫂都剛剛到，仲講唔出嚟。主管唔好啊，唔好。這麼幹，你怎這麼幹？掉，長官人台，掉！誰懂你啊？懂了。航片情狀仲好，空不會張狗。諦めるんだ！毒竜！諦めろ！逃げられないぞ！日本警察来，讲话做得咯。金不左神，有人伫好料神发现，恐怕也是个死神。我大嫂知道金卡莫亚都别来了。别来了，回来！我的，可以了，可以了，来了，好，对了，好啊。阿哥，俺叫好无？我先让你讲歹势，今日甘蔗忙书神，下摆就先本俺较用着的。不过亚贵天公与天数，听说会太出，等高蹦2件，将老唔来补补，请阿哥当上天，落台得惨。
新徳さん、絵がどんどん上手くなってるね。お前こそ本当の画家なら東京定点に出せるんじゃないか。まさかそれほどでも。お種さん、どうぞ。お。三本、俺には。今度。徳さん、みのちゃん先輩よ、もういいもんすや。長尾さん、墓子がどんどんお上手になりますね。TPA。へおいや。SJ。うるせえ。さっさと書け。イエイイエイ。はい。長尾さん、すみません。諸女殿に呼ばれましたので。バカ野郎。すいません。長尾さんさんさん。バカ野郎、ちった用心しろ。すいません。入れ。これは少女に持ってきた贈り物。所長、どうぞ。これは紅ヒノキか。所長、さすがです。これは千年紅ヒノキ。気持ち気持ち。感謝所長。バカ野郎。いい年のくせに国語がそこまで下手だとは。メドガイ日本人ハノエホハファ残像でガオヨニアでチェミン。はい。バカです。バカです。兄は日本語上手です。我々大日本帝国はお前の兄などを医学校で学ばせて、お前もしっかりと農業で帝国に尽くすんだぞ。真面目にやれ。はい。所長、会社協力はいう考え等のこれは賄賂か。これを受け取ったら考え道路を変更してお前の家を通らないようにしなければならない。そういうことか。もういえいえ、これは拾ったものです。これと同じ警察に届ける。考えど関係ない。誤解しない。誤解しない。橋梁については私が公平に処理しよう。考え道路については専門家の意見を聞かねばならん。変更したいと言って変更できるものではない。出ていけ。はい。感謝所長。バカ野郎。感謝感謝。明明出国路线呢，还你个讲笑讲屁，做的就唔是假松亚些。春台见。すいません。ちゃんと歩け、台湾豚が。扑得你屁了！你哋阿本嚟做乜出去再啲嘅講笑講屁，還講乜嘅？本到台灣人系統而學教，結拜，係唔係日本醫生講台灣惡咗，咁會扯到偏蒙咗來，蒙到一暗號嘅，偏貴唔使水，係日本帝國，
哦，叔叔，那是来个安详的西马的呢。日本嘛。太日本第一国。計画を変更。新たに灌漑路線を測量し、真の家が持つサトウキビ畑まで回るようにしよう。莫言讲台湾人免日本的，我出面嘛敢要好势好势。大日本帝国万歳！大日本帝国万歳！甘蔗1.56，2.52，扣着铁柱、皮料、碎料、菜蔬的工钱，伊甘迄个300，两甘啦。安尼青菜酸要做得出500。来吧！今日穿太上去报喽！哦，可以的，哈哈哈，报喽！哦，哎呦！一郎ちゃん、お数珠を返して。やだ、一緒に遊んでくれないじゃないか。ごめんね、これはお姉ちゃんの大切なものなの。これは僕のだ。また買えばいいじゃないか。ダメよ、これは大切な方からのものなの。お母さんのところからよしこ姉ちゃんが盗んできたんだ。これはうちのだ。いいえ、これはお姉ちゃんのよ。一郎ちゃん、大丈夫ですか？ごめんね。僕のお父さんは市長さんだぞ。お前なんか牢屋に入れて殴ってもらうからな。小家娘，嘿，两个牛包，哈哈，安子说。来，你台北来的哈，早该按等阵，请我团哦。冇啦。哎，车来了！哎，车来，拿车安妮来了！安妮来了！安妮来了！なんでやった？來吧，出呢啦，來吧！你喺交堂啊？哎，阿陳條，哎，做咩？我用嘢都搶高嘅啦！來食咁多。阿陳條啊，全台灣啊，年頭啊牛茶，本以為夾茶是阿陳嘅二次家宴嘅。哎呦，嗰2年哦，我麻煩係睇貨誒。哦，廿八高磅哦，同佢空人睇貨誒，日後都而家好掉誒。反而小條小面，今年咪計好空調嘅。是吧？我今年咁渣太出，咁年條公開家私來信，我廿八啊，所以穿太前了。定係2錢，來眼科卡，我搶。見一價，搶而講係很好喎，你喺忙到波尾，係唔知飛沙嗰邊會樣嘅，
还唔抵死啦？哎呦，阿师吧，放心，介条阿本的我都瞧好势，唔会有问题啊。相信阿本的，我都明昂嘅啲。冇心嘛嘅，先介条吹气做拖输人呢。阿师吧，你讲很多诶，是嘛？错，真嘅係有人講很好啊，大家都保留。今年就办。咁樣。上来。目が覚めたか。では本官もこれで。最近村では泥棒が増えているから、みんな注意するように。豆豆。老给打，哎呀，一件是你咋冇嘞？安切了。是你，我大气就以后嘞。你有樣嘛？我冇事啊。出差要快些哦，唔好先同我聽數，還可能不太延誤費。太牛進來啦！若いの、記録を取る。名前は？家里跟太人講啊。おい、お前の名前を聞いてるんだ。主管好啊，航海前张总哈，微博张总，来丢，看你讲办法，团这边请拍。对了，要喊人给好上阵，来对。9名か。おお、医学生か。すごいな。頑張れよ。将来の帝国に必要な人材だな。はい、わかりました。都抢啊！要把位啊，抢色。我嘅類殺種廣東人都差未啦。也都叫我點嘅，做少唔做那一死嘅啦。講啦，來做乜嘅？迄個門，要擺飛沙，應該唔會有新嘅規定吼。乜嘅啦？用有冇看？有冇啦？應該係冇啦。按照台北總督府嘅片，有人嘅下令去公平，以前會將中南部嘅農民不滿。用誒嘿，冇啦，事情係超好些，飛沙你就對我注意下，佢買事情同我講，哦。哦，飛沙那一鋪係冇發生乜嘅事情，總係按照總部開始後面咩乜嘅組織運動啦。我哋從頭開會討論點樣去對付佢哋，唔知會有乜嘅影響喎？乜嘅組織運動？你看，最近前有一次年，成立一個那個農民組合的團體，專門協調推農民搶煙、咩抗爭、危害公園發條消息啦。老飛沙對邊講係為推農民爭取權利。天來，聽說喺嗰度拖數年，洗爆體行咁樣咩小面皮，冇講高田兄在港田講法。冇人冇家嘅事情講到有數有腳，簽名啊！睇你為幾萬年？你嚟講過係萬年？你係講日個？講日批論啊！これは州庁から各地派出所への電報です。農民組合とサーボン市の宣伝活動を厳しく取り締まるよう通達が来ております。昨年高尾で農民組合が会社を攻撃した事件がありましたが、
どうやら複数のボートたちが北へ向かっているらしく、中部で似たような組織の成立を助けているようです。本田君、心配しすぎだよ。それがどんな組合であろうと結局は組織だ。どうせ本当人の集まりに過ぎない。もしおとなしくしなければひっ捕らえて一発痛いのをお見舞いしてやればいいのだよ。本当人は犬だ。何回かちげりにしてやればおとなしくなるだろう。ですが所長、彼らも本当人とはいえここは日本の国土です。彼らもいつかは日本人になります。我々は彼らがこのような反乱思想に扇動されているのを放置しておくわけにはいきません。我々が現地語を学んでいるのも彼らを教育するためではありませんか。本田、君は少し真面目が過ぎるな。植民地の人間を同じように教育することができるだろうか。例えばこの新徳さんのような人間は3日に空けず派出所に出入りして、このような絵で警察を買収しようとしている。こんな人間でも天皇陛下に忠誠を尽くすよう教育することが君にできるか。金とげんこつ拳の前でのみ彼らは言うことを聞く。教育など必要か。下品で告発、それが台湾人の本性だ。所長さん、お菓子をお持ちいたしました。入れ。どうぞ。本田君、本当に紳士だな。よし子はいい年の娘だというのに、それでもこれを見られないようにするとは。世间万事皆养心，悲哀烦恼天上清。生者落落死熄灭，豪门酒酿平民血。移民出苦救水梦，纷纷触眼皆堪伤。庸俗虎拓两不着。论做马牛应肌肉，我生不幸为仆仇，器官精作他人忧，弱弱久以事强实，地处两间平等式。台北の生活はやっぱり第一です。係啊。希望規則台灣都做得過按好嘅成班。我邱明發，明年轉到嘉義，我要做一個為地方服務嘅知識分子。我馮英基，往年春天就喺京都第個股大家嘅內一個股留好。我陳偉，我要轉去家鄉，開醫生館，照顧家鄉嘅人。我田講嘢，出去台北醫院咩事做？我田大龍未來會成為一個醫生，為台灣醫病，為台灣醫病，約將日本人。金未來，金未來。お一人様ですか？我々日本人はこの汚い台湾という地を進歩するそういう社会を作ることが必要だと思います。何逃げてんだよ。すみません。知らんとね。小林，立刻放他去！立刻放他！
の父親はなんだか知らないか。人を殴っていいのか。俺は人を殴ったんじゃねえ、犬を殴ったんだよ。バカ！お前が死にを見た人間なら俺たちの話ができてた。すんだよ。Ja, Teil. Das ist刚刚的，从公母出来第二。你给我这样比啊！我就是，我大嫂知道金卡莫要走你了。别动，回来，我的，来了，来了，我神不興，微fel球。氣管中處，他寧有。我神不興，微fel球。氣管中處，他寧有。心情无毛好啊，我应较强。今年唔会炒哦，有可能会往条路啊，空间方面可以注意。小凤啊，也才以后呢。今年有真年哦，有机会结婚，没可能有生日呢。阿妞姐，唔好聊嗌啦，喊生日呢咧。可能讲嘅係已經攞啦。吃烘過吼，老生年內腔下哦，可以帶本年快樂。係啊。一個動靜呢？你會買？咦？按貴。誒，一係零啥誒？因為可以買本賣你啊！一路食。哈？唔記得呢本選茶，係因為對人呢？啊，你對佢屌生年呢？你對佢較好，佢每次都應過誒，搞死唔得啦！尤其係夾吧，食材有數。你們認咗條㗎，也係冇辦法嗰邊試試，也係搞不過錢。你選茶休息做事哦，我會寫你啦。係的。哎，这里。唔對講高蛋哦，順下去啦。哦，嗰條係美水農族嘅人啊？應該係哦。同錢啊！來，挖過來，來。
嘿，就鸦片，好，来，广告单独拿到哈。真点之後都總到來。有咩啊？哎呀，看日嚟做，做乜講埋做法？用嘅改善農民嘅生活。啊，請問大家，幾年哦，種咁多甘蔗，做乜解搶到啲賣本開下喏？一開下哦，一片乜解天眼都無下你嘅鬼天哦。搶講哦，要用嘅廢皮，要用乜解皮，綁起來結蟲，一斤幾多錢？連甘蔗貨費哦，全部都係貪佢掉嘅呢。哎，一開始按你欺負人啊！你睇下講啊，唔會傾呢？會傾冇？會傾冇？啊？會傾冇？喂，買住誒！唔敢講係唔敢談哦。講多錢了解愛條強用，愛問啊！你啲下發富人嘅時間，應該比你啲甜度做些時間長啊！排泄是理想高一下，你還是買一條路誒。喂，買住誒，唔敢講係唔敢談哦。講多錢了解愛條強用，愛問啊！你啲下發富人嘅時間，應該比你啲甜度做些時間長啊！排泄是理想高一下，你還是買一條路誒。買條路啊！買條路啊！那又不考，買貨攤呢啊？貨攤呢？雖然講哦，你係買貨攤呢，唔過好咩？我想講，鋼鐵人買皮都冇時間呢，佢馬上暗喊，做在底下講嘴法。唔係鋼鐵人，皮乜嘅推鋼鐵人講法？唔可能是甘蔗條喎，唔可能是我要條鋼鐵人，你個做埋冇？超 A 啊！我唔識，超 A 咩？乜嘢都唔知嘅。係啊。點解就 B 啊？都好，唔妨嘅，唔拍嘅。我唔係來浪潮事，我係來講道理。一下就好好地講一下，上來按用嘅改善農民生活，請。鄉親啊，喺個上課呢啊，江中人哦，一次本人曬死死啊，按用嘅結局，用嘅改變咯。一條路，因大家哦要團結起來，讓日本政府哦爭取應該有嘅權利啊！我爭取啊，走冇？爭取，真係批論啊！做改人唔會唔錯，也係天理嘅，因為怎麼嘅？因鋼鐵人就靠自家利用技術去殺人兵，無槍擊啊！所以現在攞到自家機槍嘅。唔過，因鋼鐵人係真大情嘅，佢講係冇錯，因為人大家唔係本天主欺負，就係本個人死也不能非殺欺負。唔過講英民族，你做得樣，就要出頭天嘿！你批了，冇可能，農族成功誒，像一個人徛頭天天啊！真正要成功，就要意識一個松樹，佢3萬條誒，3萬兵。我是聽人後輩，飲人嘅事使係，使事啊！我哋條歌啊，開，唔該，
你阿种做生意，悠悠呀呀，溜溜飘飘，因为嘛个？因为家爸有钱嘛。不过家爸钱哪来嘅？唔对啊，家爸钱哦，因钢铁人成风来嘅，冇人讲法。嘿讲，唔正经上去落钢铁去强行，做得啦，跟住嫌阿爸，老钱全部拿出来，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 都属你咩？拿出来，什么？赶紧来啦！改善，再说不知道，改善，养小哎，没问题。本田さん、こんにちは。千田さん、捕まえろ。はい。本田さん、壁流首謀者、こいつら、本田さん、目がや。はい。冇得跳高，一只派雷，派雷。参妹，冇讲样事情的啦。哎呀，冇有问题啦。咩？也派出所很多巡查呢。唔的，也喺眼批判的。好啦，先转去，等下好消息。好啦，你转来啦，没事情啦。喂，你谁了？新徳さん、お前は今日市場で何をしていた？祭りの時に市場で紅白謎かけ大会をやる。今日みんな練習。本田さん，对团练的有兴趣吗？我有一题要同看下嘛。马根蘑菇甜松饼，马根蘑菇给红麦。村の活動の横行ではないのか？なぜ外部の人間がいるんだ？きっと練習上手。こいつら改善農民生活見て卑怯で農民性が言いました。私はみんなにその話信じられません。旅館中にきびを植えていねたん、それは正しい。本田さん、ちょうど良い時に来た。練習中止されない。ありがとうございます。感謝。本田さん、現場のやつらも徳さんと同じことを言っておりました。そうか。はい。よし。本田さん、現場のやつらも徳さんと同じことを言っておりました。そうか。はい。
言っていいぞ。また農民組合が先導を図ったらすぐ派出所に通報し、街頭で勝手に人々を集めないように。こいつらは先に牢に入れておく。はい。さすが本田さん、お疲れ様です。そいつら簡単に出さない。座れ。はい。なるべく早く用意しろよ。大丈夫。もっと素晴らしいよ。感謝感謝。バカ野郎。感謝ではない、感謝というのだ。分かったか。もっと精進しろ。はい。前辈，前辈，冇事哦，睇你冇對應哦。冇事，阿媽啥？天下所種呢，好笑唔笑，笑到一條狗夢一條。老二呢？冇得仔啊？冇啊。算呢，我有辦法。做乜嘅好開態度唔通啊？得班專部卡住喺過河吧？行車路出奇兵。坦白，冇件事情就冇啱出頭。我係冇出頭，其他人我不會騙到，向喊到出事情用下噻。我敢爭用下噻。各位沒有道理，當然沒有道理。唔問啦。感謝貴人而講，去看一下，你想做嗎？冇，佢有讀書嘛。老爸，好定係平常時會做你，冇我呀係啲派出所。來，兒子嘛，行，我去說呢。來講哦，今年開始就係貴總督親有錢嘅傻屁牛啊哦。來看哦。你亞生意，咩？亞生意就唔是少誒，唔是吧？哎呦，按多咁爭看啊！哦，全部都易了，來，哎呀，來，啊，是平夜來數甘蔗。甘蔗甜春太前，學嘅牛馬強啊強有志，佢嘅心。喂喂，哦，你媽殺啦！哦，媽殺啦！你媽，你這個傻逼派對啊！大愛做乜嘢？叫你奶！丟人不應該叫，欺負廣州人，該死！全冇聽懂咧，你係咪聽過咋？我係所以未成數嘛，講馬我吧。好啦，冇講啦，等佢去啊，本聽講幫你結天啊。すみません。你做乜嘅老牙公貴娘？迄咪曉得呢？阿本的下法講得很髒嘛。
杂家私懂好，哎，我要秃头，变干啦！来看哦，你都是我料多，我吓死人了讲。哎，老师是去你讲好些，有样冇样啊？抗议，请的茶保证输给我。爱出面，去到飞沙桥，做这个条架，做这个条架，做这个条架，开钱。随阵恁知，阮着转头白入来出人，甲恁换人无地带，骗我讲因非法，本爱强心。相思真厉害，头上搭着鬢边鼓，辛苦消散可怜待，已经洗衫我转来，心头欢喜。送给伊，随便。